ちょっと中もいっと
あ、こっちだ、ハンドル。あ、これね。メガネしたら全然見える。ここをアンロックに回して、で108だからここら辺の90、100までこれをだいたい合わせて、一回100で100のところにこれを合わせて、でこっから8、大体8、これで108ニュートンで、これで6、はい。閉めて。鳴ってる？何が？カチッって言うんだよね、これ。トルクまでいったら。え？これ。タイヤが取れない。え？まだ動いてたの？え？なんで？
他になんか前